サラダクラブは5月23日、パクチーを使ったパクチーサラダの新発売発表会を東京サンケイプラザで開催しました。発表会には萩義明社長が出席。5月29日、エスニックの日に国産パクチーを使用したパクチーサラダを新発売しますと挨拶しました。パクチーにはビタミン C、鉄分、ベータカロテン、カルシウム、植物繊維などが多く含まれ、健康・美容に関心の高い女性層から注目されています。消費量は2013年に比べて7倍以上と大幅な増加となっています。パクチーサラダはパクチーをメインに大根、サニーレタス、レッドレタス、赤パプリカなどを加えており、そのまま食べることができるスマート野菜。パクチーメニューというのが、家庭の方でもどんどん広がっていってきているという背景を受けまして、手軽に家庭で、アジアンメニュー、パクチーサラダを召し上がっていただきたいという思いで発売をしております。北海道から沖縄まで全国ということで、今16工場で、パクチーサラダの方を生産販売させていただいているんですけれども、日本で、パクチーの生産をされる生産者が増えてきましたので、そちらの皆さんのご協力いただいて今回発売に至ったと。になります。キユーピーの中でですね、サラダ惣菜事業っていう事業があるんです。その中のカット野菜を担当しています。市場全体伸びてますし、我々も市場の伸びに合わせて伸長させていただいていると。原料が高かった分、やっぱり利益は今年は多少厳しいですね。やっぱり当然利益の方も毎年少しずつ、はい、上がってきています。発表会では管理栄養士枝順さんが登場。パクチーのレクチャー、簡単料理の紹介が行われました。枝順さんはパクチーの第一人者で各方面で活躍されています。パクチーも研究はさせていただいてて、ほぼ毎日食べてます。美肌効果に期待ができるベータカロテン、ビタミン C、ビタミン E という栄養素が含まれております。パクチーはエース、 ACE でエースが含まれてるって思っていただけると覚えやすいのかなと思っております。